お手。おかわり。懐かしい気持ちになりました。待て。懐かしい。彼女の将棋が好きだったんですよ。ダメだよ、食べちゃまだだよ。一つ間違えれば負けるかもしれない場面でもひるむことなく踏み込んでくる。よし。そんな棋風が